おはようございます。教えましょうか。私入学してからずっと学年1位なので。先輩、どうかお願いします。俺はまだ北海道にいたい。私も全力で教えます。やっぱりご褒美が欲しいです。私とデートしてください。学年10位以内に入れました。本当に先輩のおかげです。覚えてますね、四季くん。はい、四季くん、ました。やっぱり四季くんは和服似合いますね。早速行きましょう。ツバチじゃん。あら、ママみー、ピンチ。ツバチが女の子とデートしてるよ。